今も昔も同じく、モンハンやっててイライラすることは誰にでもある。だが、そのシチュエーションは昔の方が多かったよな。今回は過去作のイライラしたことを厳選して紹介するぜ。これはおかしいでしょ。どうしたんだそんなにカッカして。小型モンスターが鬱陶しいのよ。吹っ飛ばされたせいでせっかくのチャンスが台無しにされてしまったわ。ああ、あるある。笑い事じゃないわよ、せっかくのダウンが。過去作のモンハンではもっとイライラするシチュエーションがあったんだぜ。今は便利になったとばかり言いたいわけじゃないが、昔を思い返すとちょっとしたことでも笑えてくるんだ。羨ましい話ね。じゃあ今回はモンハンでイライラしたことランキングトップ10をお届けしよう。ランキングの方が、何かと楽しいと思ってな。私の体験から作らせてもらったぜ。そう、じゃあ、聞かせてもらおうかしら。まず最初の第10位は、モンスターの寝る場所だ。寝る場所？霊夢も気づいてると思うが、モンスターごとに寝るエリアが決まっているんだ。過去には、かなりひどい場所で寝るモンスターがいた。あんまり意識したことないけど、ひどい場所？今ほど移動が楽じゃなかったからな。最近で言うなら、ワールドの丘サンゴの大地のキリンは面倒だったぜ。キリンが寝るのは丘サンゴの一番高い場所なんだが、道が複雑な上に登るのに時間がかかるんだ。滑空の装位を使えば近道できるが、いちいち装位を変えるのも面倒なんだよな。私、絶対に迷いそうだわ。さらに強烈だったのはセカンド G の旧密林でのフルフルだな。強烈？フルフルは旧密林マップだと一番隅っこの洞窟で寝るんだ。遠い上に、ホットドリンクがないとスタミナが削られていく。それは面倒ね。それだけならまだいいんだ。ただ、旧密林のフルフルは、地面で寝る時もあれば、高台で寝ることもあったんだ。高台？ハンターには登ることのできない場所だぜ。高台の上で眠られてしまうと、剣士の武器ではまず手出しができない。ガンナーだったら問題ないが、剣士ならブーメランなどの投げられるアイテムを持っていないとどうにもならない。アイテムがなかったらどうするの？フルフルが回復していくのを眺めるしかない。一度眠られたら、かなりイライラするぜ。確かに、でもライズではそんなにないわよね。大シャートのバゼルギウスの寝場所が若干面倒だな。エリア5の上の方だから、普通に登るのは面倒だ。大かけり虫を使うにしても、現在地によっては迂回しなきゃいけないしな。でも、手を出せない場所で寝られるよりはずっといいわね。第9位は、壁登りで叩き落とされる現象だぜ。壁登りで攻撃されたことなんてないんだけど、昔はそんなことあったの？昔は壁登りのスピードが遅かったからな。初代シリーズではかなりスピードが遅く、寄ってくるランゴスタすら恐怖だったんだぜ。少しでも小づかれると、スマブラみたいな勢いで吹っ飛んでしまう。絵的には笑えるけど、本人からしたらたまったもんじゃないわね。ドス以降、ダッシュボタンで早く登ることができるようになった。ただ、5で追加されたジャンプ登りと比べるとまだまだ遅かったな。そんなに長い崖があったの？印象的なのはポータブル2の雪山の2番だな。長い崖があって、ダッシュを駆使しても登るのは面倒だった。しかも、頂上にはグルファンゴがいることがあったんだ。お察しの通り、登り終えたところで突き落とされる事故も珍しくなかった。ただでさえ長いのにファンゴのご機嫌一つで登り直しになるから、2番の崖を登るときはドキドキしたな。登るだけでドキドキするなんて、大変ね。第8位は罠に関するシチュエーションだ。罠を仕掛けた瞬間にモンスターがエリア移動してしまう、だぜ。私もやったことあるわ。もったいないけど、壊してまた仕掛けるしかないのよね。あれはちょっとイライラするわね。壊せないんだ。クロス以前のシリーズでは、仕掛けた罠を壊すことはできない。じゃあ、どうするの？罠が消滅するまで待つしかないぜ。だから、捕獲したくて罠を仕掛けるときは確実に決めなきゃならなかった。仕掛けるモーションも今より遅いから、焦ると失敗したぜ。下手すると、罠を仕掛け終える前に大型モンスターが設置地点を通過してしまう。イライラするだろうけど、その絵はちょっと笑えるわね。素材目当ての捕獲ならいいが、捕獲クエストだと目も当てられない。手持ちの罠がなければ、また作らないといけないしな。虚しいシチュエーションでもあるわね。第7位は、ペイントボール濃紺現象だぜ。ペイントボールを当てておかないと、モンスターの居場所がわからなくなるんだっけ？その通りだ。だからペイントボールは必ず当てておきたいんだがな。濃紺現象ってことは、当たらないの？微妙に当てづらいんだ。照準がなく、ハンターが向いている方向に投げるんだが、方向の微調整が地味に難しくてな。投げたボールは緩やかな放物線を描いて落ちる。だから、イアンクックなど足の細いモンスターに、遠くから投げると面白いくらいに当たらない。アイテムが無駄になっちゃうわね。
下手すると、支給品分のペイントボールを投げ尽くすことになるぜ。幸い、ペイントボールは99個まで持てたから、私は大量に持ち歩いてたぜ。念の入れようがすごい。中には被弾覚悟で近づいて投げる人もいたぜ。位置がわからない状態になるよりは、一発被弾する方がいいという判断だな。ペイントボールを投げるのも命がけね。第6位は、クエストクリア後の寝落ちで起こる悲劇だ。クエスト後なら寝ても大丈夫じゃない？いや、問題は報酬画面なんだ。報酬でもらえる素材の受け取りには、かつては制限時間があった。じゃあ急がないといけないの？いや、報酬を受け取れる時間は2分ほどあったから急ぐほどではないぜ。問題は寝落ちして時間切れになるパターンだぜ。どうなるの？報酬が自動で売却されてしまう。目が覚めたらハンターが拠点に突っ立ってるんだ。そしてやったはずのクエストの報酬はお金になってしまっている。悲惨だわ。もう一度クエストに赴かなきゃいけないのはしんどいぜ。まあ、自分の責任でもあるんだが。笑えない失敗ね。第5位は、オトモアイルーのひるませ事故だ。ひるませ事故？モンスターの方向などでハンターが硬直した場合、オトモがハンターを叩いて硬直を解除してくれるんだ。今も状態異常を直してくれるわよね。私もあれ助かってるわ。大抵はそのおかげで助かるんだが、たまに事故が発生するんだ。事故？叩くタイミングが遅れるんだぜ。硬直時間が終了するくらいのタイミングで叩かれると、方向による硬直にオトモによるひるみの時間が加わる。何もされないよりも復帰が遅れるんだ。もしかして、その間に被弾しちゃうの？そうなんだ。特に、イアンガルルガの場合、方向からサマーソルトのコンボをしてくるんだが、方向の硬直後にギリギリで避けられるようになっている。それが、オトモの援護が逆効果になって、サマーソルトを確定でもらってしまうことがあったんだ。4シリーズやクロスシリーズの経験者なら身に覚えがあるはずだぜ。そんな事故があったのね。オトモを責めるべきではないんだろうけど、怒りのぶつけどころがないわね。まあ、頻度が高いわけじゃないから、不幸な事故と思うしかないな。いつも助けてくれるアイルーを恨むわけにはいかない。一生懸命戦ってくれているものね。第4位は、アイテムを盗むモンスターだぜ。盗むモンスターって言うと、あの黒いアイルーよね？正確に言うとメラルーだな。盗まれた人はよく知っていると思うが、メラルーに攻撃されるとアイテムを盗まれてしまう。焦って取り返さなきゃいけないのよね。そうしたいところなんだが、メラルーは小さい上にすばしっこいから攻撃を当てづらいんだ。昔のモンハンでは、攻撃の方向を調整しにくかったからなおさらだぜ。攻撃を当てられず、まんまと逃げられてしまうことも珍しくない。まだ逃げられたことないんだけど、アイテムは返ってこないの？取り返すことはできるが、メラルーの巣まで行かなきゃいけないんだ。巣は大体マップの隅っこにあるから、取りに行くのも一苦労だ。盗まれたのが回復や程度なら放置するんだが、調合書だったら大変だ。調合書が必要なガンナーにとっては最悪だぜ。それは、イライラするわね。もっと立ちが悪かったのはゲリョスやオオナズチなど、アイテムを盗む大型モンスターだぜ。メラルーと違って、盗まれたものは絶対に返ってこない。オオナズチはライズにも出てくるわよね。私、アイテム盗まれたことないんだけど、ライズのオオナズチはアイテムではなく、人玉取りを盗んでくるようになった。取り返しのつかないものを盗まれるわけじゃない上に、ダウンさせると戻ってくるから、良心的になっているな。第3位は、うまく剥ぎ取れなかった、だぜ。剥ぎ取り失敗の時に出るメッセージだ。剥ぎ取りに失敗することなんてあったの？それがあったんだ。よく起こるのは小型モンスターの死体を剥ぎ取ろうとした時だな。小型モンスターの死体は比較的早く消えてしまうんだ。死体が消滅しかかっているタイミングで剥ぎ取りを実行すると、モーションの間に死体が完全に消滅する。そして、うまく剥ぎ取れなかった、のメッセージが出るんだ。そんな現象があったのね。小型モンスターは複数体と同時に戦うことが多い。一体倒してもなかなか剥ぎ取りにはいけないし、無理に剥ぎ取ろうとしても攻撃されてしまう。だが、すべて倒した後に剥ぎ取ろうとすると剥ぎ取りが間に合わなくなることが多いんだ。5体倒しても3体からしか剥ぎ取れないとか？それくらいのことはザラにあったぜ。武器種にもよるが、変に手こずるとさらに少なくなってしまう。素材が必要な時は結構イライラしてしまうぜ。小型モンスターといっても場にいる数には限度があるからな。それは確かに、イライラするわね。ワールドでこの仕様は改善され、今では全く見なくなったぜ。よかったわね。第2位は、物欲センサーだ。今も昔も、モンハン経験者なら誰もがこの現象に遭遇するぜ。欲しいレア素材が何回買っても出ない、こういう経験は誰にでもあるだろう。私も何度もあるわ。欲しい素材に限って全然出ないのよね。そのくせ、必要のないレア素材はボコボコ出たりするんだよな。
激鱗が欲しいのに効力ばかり出たり、効力が欲しいのに激鱗がたくさん取れたりするのはあるあるだぜ。本当にセンサーが組み込まれてて、私の物欲を察知してるんだと思うわ。武器の強化履歴から、次の強化に必要な素材を読み取っているのよ。さすがにそれは邪推のような気もするが、そう考えたくなる気持ちもわからなくはないな。限界を超えると何も感じなくなるから大丈夫だぜ。それは大丈夫とは言わない。イライラシチュエーション、いよいよ第1位の発表だ。第1位は、霊夢も苦しんでいた小型モンスターのうざさ、だぜ。やっぱりそこよね。昔の小型モンスターは本当に鬱陶しかったんだ。出現数も多いし、ハンターをしつこく攻撃してくる。大型モンスターとの戦闘はもちろん、運搬からちょっとした採取まで、徹底的に邪魔してきたんだ。今よりもっと邪魔してくるの？相手によっては、小型モンスターを倒してからじゃないと仮にならないレベルだったぜ。特に邪魔だったのはブルファンゴで、戦いの場にいたら最優先で排除していたな。超優秀も死角から飛びかかってくるから、決して無視できない存在だった。麻痺攻撃持ちのゲネボスなんかは特に注意だったな。アクケロスもなかなかに厄介だったぜ。アクトノスと同じ草食竜でありながら、ハンターを見つけると追いかけてきて、頭突きをお見舞いしてくる。その攻撃性としつこさから、ユーザーからはホーミング生肉と言われていた。ホーミング生肉のネーミングセンス、尖りすぎじゃない？さらに油断ならなかったのがランゴスタの存在だ。ランゴスタ？ブナハブラの先輩だな。しれっと近づいてきて、麻痺効果のある針で刺してくる。モンスターの隙を見てと石を使ったところで、死角から忍び寄るランゴスタに麻痺させられた人は多いんじゃないか？倒そうにも、高い位置に逃げられると剣士には手が出せない。降下してきたところを叩こうとしても、俊敏に回避したりするから厄介だぜ。それはイライラするわね。ただ、小型モンスターの仕様は徐々に改善されていったんだぜ。トライからは小型モンスターの動きが生態系を反映したものに変わった。具体的に言うと、種族の違う大型モンスターがいる場合、小型モンスターは隅っこに退避するようになった。イアンクックとハンターの戦いに飛びかかってくるランボス、みたいな現象は減ったんだ。まあ、自分より強い生物が暴れてたら逃げるわよね。とはいえ、これは生態系やモンスターの性格を反映したものなんだ。これによって逆に好戦的になるモンスターもいたんだ。そして、ワールドでは小型モンスターの介入はほとんど起こらなくなったぜ。積極的に邪魔をしてくる小型も一部いたけどな。じゃあライズは？ライズでは、なぜか小型モンスターの鬱陶しさが復活しているんだ。肝心なところで小型モンスターに転ばされることが増えたんだよな。どうして復活したのかしら？クロスの頃の仕様に戻った印象があるな。小型モンスターは戦闘中はおとなしくしてくれていたが、大型モンスターがいなくなるとハンターを襲ってきたしな。ライズは、戦闘中でも構わず攻撃してくる小型モンスターが目立っている気もするぜ。代表はブルファンゴだが、ガブラスやデルクスもクロス当時から逃げない小型モンスターだった。まあ、それでも小型モンスター全盛期に比べたらマシだぜ。今は大型モンスターが勝手に蹴散らしてくれることも多いしな。私もライズでブルファンゴに吹っ飛ばされた時は、懐かしさを感じてしまったぜ。ブルファンゴに吹っ飛ばされてしみじみできるの、ある意味羨ましいわ。というわけで、モンハンでイライラすることランキングトップ10は以上だぜ。モンハンをやってるとイライラすることも時にはあるが、それをはるかに上回る楽しさや達成感もあるんだよな。だからこそ、たまにイラッときても続けられるのよね。その通りだぜ。まあ単純に、やりすぎで疲れてることもあるだろうから、適度に休憩した方がいいと思うぜ。特にレイムは、ひどいと感触を起こすからな。痛いところをつくわね。まあ、いつかはそのイライラを懐かしめるようにもなるさ。私にその日は来るのかしら。物欲センサーに引っかかったことがある人は高評価とチャンネル登録を頼むぜ。それ、全員じゃない？こんなこともあったよなって思う人は、自分のイライラ体験をコメント欄で供養していってくれ。ご視聴、ありがとうございました。モンハンの武器名はかっこいいが、まず読み方がわからないことも多いよな。過去、公式ガイドブックに載っていた武器以外は、各々がそれっぽく読むしかなかったんだぜ。あの巨獣の武器なんかは、雰囲気でなんとなく読めるけどな。だが、モンハンストーリーズで武器の名前の読み仮名が振られ、一部の武器名の読み方が判明したんだ。この動画を見れば、長年の謎が一つか二つ、いや、三つは解けるかもしれないぜ。次回、難読漢字クイズ、装備編、ゆっくり見ていってね。